ではですね、他の上の、最初出だしがいつも分かるんですね。
なんかマスターも歌えますかとか時々言ってもらえるんでね、ああそうですかとかね、はい、でね、その時に最近はよく、ね、この歌を歌うというとね、意外とね、とか言う感じになるんですよね、もう少しギターが上手ければいいんですけど、須田雅貴さんでね、さよならエレジーですね。僕は今無口な空に吐き出した孤独と涙、その雲が雨を降らせて虹が出る、どうせ掴めないのに、初めてのキスを繰り返してほしくて、愛が僕に噛みついて流されるというけれど、寂しさの形は変わらない、いつか夜の向こう側、うんざりするほど惹かれ君の歌。優しさが濁った日々も、電車みたいな冷めたい気持ちを苦みに放り投げた、愛が僕に噛みついてきっといなくなるんだろう、それならいらない、悲しすぎるから、さよならさえもうまく言えなそうだから、手を振る代わりに抱きしめてみたよ、流れ星を見た、流れ星を見た、願い僕を見た、幸せだったな、そばにいるだけだったな、それだけでさ、愛が僕に噛みついて離さないと言うけれど、寂しさの形は変わらないみたいだ、舞い上がっていく、いつか夜の向こう側、途中でストロップをしたんでね、まあ、気になったら歌詞を間違えたりは残念な結果になりました、ね、これとね、大体一緒みたいな感じで歌うので、こっちの先に覚えたのかな、米津玄師さんはね、須田雅貴さんに、ぜひとも歌ってほしいということで、叶えた、ハイドタウンね、前回はね、機会があってそれを踏むとね、コーラスになるというのがあって準備しようと思ったけど、
もう多分できないだろうというのでこれをやるために練習したけどね、もう諦めましたね。今日はとにかく歌を一生懸命やろう。2月か3月、ね、それ後はそれぐらい始まってすぐコロナ、まあ一時してからですね。まあもうそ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 う、それはもうちょっと先だったと思う。はい、だけどそれぐらいなら結構そうそう、だから結構ねぼちぼち上げて、それをしだしてからが、はい、あいみょんかなんかをやった時にね、はい、あれはひどかったということでね、夜中2時が僕は行かないですめっちゃありようなところ。そうそうそう、実はですね、フリーライブがね、今度6月の28日ね、街角ライブを、初めに、まあ、火曜日とかちょっと始まると思いますけども、その時にね、いろんな歌を挑戦します。ね、後から歌いますけど、ヒゲダンディングのね、テンダーとかアイミョンとか歌った時にね、キーが出なかったね、いや大丈夫とね、半年ぐらいすれば火が出ますよという話をしてね、やって結局出なかったということで、歌途中をやめてしまってね、すいません僕がね一番いいのは、夜中の2時頃だという話をしてね、終わって片付けした時に本当に俺2時頃出るよなと思ってやったら出なかったというのが動画のきっかけでね、でそれをずっとアップしてるうちに、いつの間にか真夜中に火が出るというのがね定番化しまして、50本近く上げてると思いますけどね、はあ、50近く上がってるんじゃないかなということでね、で、ね、これはね、これ多分あの足踏んで、コーラスやるっていうのは多分それより先だったと思うんですよ。では、菅田将暉さんと、米津玄師さんですね、灰色と、これお客さんも歌うと結構かっあの、ね、好きだったんで覚えました。それだけが思いつかない夏の終わり、明け方の電車に揺られて思い出した、懐かしいあの風景、たくさんの遠回りを繰り返して、同じような街並みがただ通り過ぎた、窓に僕が映ってる、君は今もあの頃みたいにいるのだろうか、ひしゃげて曲がったあの自転車で走り曲がった、バカバカしい綱渡り、膝に滲んだ血、今は何だか記憶虚しい、どれだけ背丈が変わろうとも変わらない、何かがありますように、くだらない
無邪気に笑えた日々を覚えてる。どれだけ目玉に傷つくことも終わらない。毎日に花束をくだらない、毎日が違うよ、追いかけて今も歌う、今も歌う、今も歌う。ララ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 一人一人
先ほどね、
田正さんのグレープ時代のね、小籠長さん、これはね、さだまさしさんのね、線香花火ね、そう言ってみたいと思います。最初の4回目は